4年前、皆様から絶大なご支援賜り、県議会に送っていただき、ただただご恩返しの仕事をさせていただきたい、その思いで4年間仕事をさせていただきました。はじめにいただいたご相談、不妊治療、20万円を30万円に、そして男性にも適用になる、皆様からまず喜んでいただける仕事をさせていただくことができました。そして命を守るドクターヘリ、公明党の推進、新潟県に2機目の導入、長岡に昨年3月配備すること、安西峰子やりました。そして米の輸出入、新潟県の米、東北の大震災以降中国へ輸出ストップしておりました。なんとか長岡の農業、栃尾の農業、元気にしてまいりたい、その思いで何度も何度も質問させていただき、山口代表から直接中国の政府に新潟の米食べてもらいたい、そのようにお願いをしていただくことができました。そして昨年末、輸出が解禁、第一陣が輸出、そしてまだまだ日本酒、そして農産物、長岡元気にしてまいりたい、その思いで次の4年も安澤美音子働かせていただきたい、高齢者の健康も勝ち取りたい、そして子育て絶対絶対次の4年でやり抜きます。